さぬきうどんに使う青ネギをお花紙で作ってみました。緑色のお花紙を細長く切ります。それを端からできるだけ細く巻いていきます。巻き終わりにボンドか水のりをつけます。これで青ネギの青い部分が出来上がりました。今度は根元の少し白くなっている部分です。緑色のお花紙に白のお花紙を足します。これも端からできるだけ細く巻いていきます。最後は白いお花紙が外になるように一緒に巻き込んでください。のりかボンドをつけて出来上がりです。これをハサミで小口切りにします。両方を混ぜて丼に盛り付けると、こんな感じになります。こちらが本物です。